どうも、ラナシのゲッターティーです。アシスタントの奥万です。さあ、本日は埼玉県の20代前半女性ミーさんでございます。おめでとうございます。私には今付き合って1年の恋人がいます。お、いいですね。恋人って言い方がいいですね。ね、懐かしいですね。彼なんか恋人って言わなくないですか。でも恋人って言わないですね。なんか彼は地方から来て現在埼玉で仕事をしているのですが、結婚したら地元に帰れないと言っています。しかし彼の地元は雪国です。田舎ということもあり、ご近所付き合いもありますし不安です。運命的に見て彼と結婚し地方で住む方がよろしいでしょうか。今若いな、雪国っていうの。そうですよ、ね。まあ、ミーさん占いまして、はい、彼を見たら、彼ね、あのカメレオンなんですけど、金銀カメレオンは地元に戻るとか、地元の縁がすごい強くなるんで、彼の戻りたいっていうのは多分本当だと思う。すげえ。ただですね、はい、2018年に彼は戻るって出てるんですよ。え、戻るなら戻ってないです。でも戻ってないってことはもう戻らないです。こっちにずっといます。じゃあどういうことですか。戻らなくていいってことですか。戻る確率がすごい減ります。この彼との相性を見まして、はい、いいんですが、うん、このミーさんの動き、今銀のいるかな、ね、ちょっと今年の後半、来年ちょっと失恋振られるみたいな動きが出ています。やだ。結婚するなら今するんです。え、2019年年末ここでしなかったら、確率的にはもうかなり低い。え、もうじゃあ したらいいじゃん、うん、え、どういうふうにしたらこの彼氏はなんか結婚しようってなります。攻め方として。でも古風な女性が好きなので、はい、私も雪国に行きます。そうか、古風ですよ。結構恋人っていう言葉使うし、うん、雪国って言葉使う。2人とも伝統文化、古いこと、落ち着いてるタイプなので、うん、ついていけるよって言っていけば、うん、いいよって言ってくれたら彼も楽になるし、じゃあここで頑張ろうと思うんで、男って変わったもんで、そういうとこに私も一緒にそこ行くよって言ったら、確かに、いや、そんな苦労はお前にさせられないからこっちで頑張るわって言ってくれるんで、すごい、そう、 うまくいってください。そしたら男気を信じて、うん、じゃあつってそのまま雪国に連れてかれたら大変だよ。まあでも好きな彼氏がいるんだったら、うん、乗り越えられるでしょ。そう、結婚とは互いに幸せになることじゃないです。互いに苦労するっていう選択を選ぶことが結婚ですから。はい、来た。来ました。楽しかったです。はい。以上、ゲッターズでした。ご飯でした。